ともえんテニスチャンネルともえんです。 MJ です。はい、今回はボレーのフットワークを解説していきたいと思います。お願いします。はい、ボレーっていうのは、まあ、手も大事なんですけど、やっぱり足が土台がしっかりしてると安定したボレーっていうのが、できるかなと思うので、足の運び方っていうのを、説明していきたいと思います。はい、まあ、上級者になったらね、腕とかを使って、まあ、足プラス腕みたいな感じになると思うんですけど、まずちょっとボレー苦手だっていう方は足を意識して練習してみてください。じゃあお願いします。お願いします。はい、じゃあボレーのフットワーク一つ目です。飛んできたボールの方の足に体重を一回乗せる、重心を一回乗せるということを気をつけてください。こういうことですね。ボールが右にもし飛んできたら、右足を一回ボールの方に寄せてもらう。この足を一歩目使ってもらわないと、結構頭の方からボールに近づいてしまってミスが生まれやすいです。こういうパターン結構多いんですよ。もういきなり足で前に出してしまうっていう。本来は一回後ろに、横に乗ってから前っていう、この 1,2 のタイミング、 1,2 のタイミングでボレーを打っていくんですね。こうやって一回 1,2、 一歩目が絶対この外側、ボールに飛んできたその外側の足がボールとの距離を一回取ってもらって、反対なしでボールを飛ばしていくっていうステップになります。なのでよくね、最初の方ボレーになるとき 1,2 のタイミングで打ってくださいねっていう、この基本が大事になってきます。で、なんで前の足を先に出しちゃダメかというと、こうなるとお願いします。前の足から近づいてしまうと、絶対に体っていうのはもう頭から入ってしまって、ちょっとこう前傾姿勢になりやすいんですね。重心が前に移動しすぎてしまうので、ボレーって、まあ、ラケット面が上向いてるんですけど、頭が先に落ちちゃうとすごくラケットが下に行ってしまうんですね。頭と同じ動きをしてしまって、ラケットが下方向に行きすぎて、ボールが上に飛びやすくなるんですよ。面が上向いて下に入って上に飛んでいくっていう現象があるので、やっぱり、ボールがコートの中入ったとしても浮いてしまってチャンスボールのボレーになったりとかするので、まず一回横にボールグッと重心乗せてもらったら、次は下に頭が行くんじゃなくて、一回重心を乗せたから、この後は前に体が動こうとするんですね。横から見るとこう入って前に動こうとするから、ラケット自体も後ろから前に動いてくれるんで、こういう前に出すような、まあアンダー回転もかかってるし、フラット系のボレーになってコントロールがしやすくなってくるんで、でどうしてもこの最初から一歩目で行っちゃうと、ここでもうショットが終わってしまうんで、次の動きもすごく悪くなってきますね。まず頭を起こすことからで始まってワンテンポ遅れてしまうんで、この後ろの足から前の足って動いてもらうと、スムーズに戻ったり、スムーズに前に行ったりとか、ボレー打って前に行ったりとかいう動きとかもしやすくなってくるので、皆さんちょっとボレー苦手だという方は、一回ボールに軸足を寄せていく、これまあ軸足って言うんですけど、軸足を寄せてから、あ近かったなとか、あ遠かったなとかいう距離感を保ってもらえたらいいかなと思うんでね。これちなみに自分のいる場所に来た時はわざわざこうやって出しちゃうと近づきすぎてしまうんで、その場で来たんだったらちょっと自分から左に寄せてもらったりとかして、この時はちょっと軸足が変わってしまうんですよね。当然ボディに来た時はすいませんお願いします、後ろに引いてもらったりとかする。なのでこの軸足でボールとの距離感っていうのを測ってもらえると、スムーズにいつも同じ腕の使い方とかもできると思うので、なんせ重心移動が前にしやすくなってくるので、一歩目の足、超基本なことですけど、一歩目の足を気をつけながら練習してみてください。二つ目です。低いボレーは前に前にという動かし方をして足でボールを運んであげましょう。これさっきね、一つ目で言ったボールに一回軸足乗せてくださいねっていうのを、低いボールの時にやっちゃうと、どうしてもすごくローボレーになってしまって足出す暇もないと思います。もうボールの弾道に集中しすぎて、ラケットだけで、もう手だけでおっって打ちに行ってしまうんで、そうするとまたボールが浮いてしまう、まあ、ローボレーって浮きやすいんで、なのでボールを前に飛ばすっていうのが重要なんで、一歩目をちょっと前に入ってあげるとやりやすいかなと思います。なので練習するときもちょっとね、サービスラインよりも後ろぐらいから始めてもらって、ボール飛んでくるにつれて 1,2 で右足左足で飛ばしてもらう、大きく2歩出してもらえるとローボレーの練習しやすいかなと思います。こんな前でね、こういう
こんな前でローボレーすることないんで、ここで練習する必要ないです、ローボレーは。こういうサービスラインの後ろ付近からボレーを打ちながら、こういうサービスラインの中に入るっていう練習を行ってもらいたいんで、練習の立ち位置はここから、そしてボールに近づくのが横じゃなくてちゃんと前に出してもらって、打ちに行ってもらえるとスムーズに自分が歩いてるこの重心移動だけでボールを飛ばすことができるようになってくるので、そんなに手の力とかもなく楽にボールを打つことができるかな。これ横に出したいとこんな感じです。めちゃくちゃローボレー、ボールを待っちゃう感覚になるんですね。待つ、ある程度高さがあったらやりやすいかもしれないですけど、本当に足首ら辺の高さとか来ると、こういうの来るとかなり難しくなってくるんですね。全然前に行けないんですよね。このショット打っても次のポジションこのままなんで、次もし試合の時やられちゃうと思います、これ。なのでこの立ち位置になった時は、試合中でも前に一歩目の足を前に出して進んでいくっていうのを意識してもらえると、自然とボールが前に飛びやすいかなと思うので、ここで待ってしまうと自分から手だけで飛ばすっていう意識を持ってしまって、面がぶれてしまう、まあ、力が抜けてしまいますよね。お尻が引けたような状況になってしまうんで、力が入りにくくなってくるんで、自分が歩いてるような感覚でやっぱり前に行けると一番楽にボールを飛ばすことができるかなと思うので、1歩目の足を前に出すということを気をつけて練習してみてください。あの後ろにいるときによくあるミスがこれなんですよ。あー足元やって後ろに下がる人、これも絶対 NG なんでやめてください、まあ、今回ね絶対前出してくださいって言ってる逆の動きになってるんで、こうなるともうローボレーじゃなくてちょっと難しいハーフボレーで、かなり前に落ちてくれたら今ぐらいちょっと楽にできるかもしれないけど、うわー差し込まれたって言ってようなるミスはこれです。うわーとか言って、で相手にチャンスボールを与えてしまって次のショットでやられるみたいなことが多いと思うので、ちょっと前に出すっていうのを常に1歩目を気をつけて、2歩目はね、1歩目が綺麗に前に出ると2歩目は前に出ると思うので、1歩目のこのここを意識して練習してみてください。3つ目です。3つ目は高い位置のボレーは横を向いてボールを待てるようにしてください。先ほどはねローボレーだったんで、どっちかというとこう前前の意識だったんですけど、次高い位置のボレーになってくるんで、まあ、ポジション自体もサービスボックスのど真ん中ぐらいで練習してもらったらいいかなと思います。でここからボール飛んできたら、まあ、足を出す、1つ目の右足を近づける、まあ、要は軸足を近づけるっていうのは忘れないでください。でこれもローボレーみたいに前に出そうと別にしなくても大丈夫です、まあ、かなりのチャンスボールだったら前に出して前に進むっていうのはやるんですけど、自分の位置にちょっと後ろ側に飛んでくるなっていうようなチャンスボールの時は、横に足を出してちょっと体の向き自体も斜めに向けてもらえると時間を取りやすいかなと。上のボールって低いボールより滞空時間長いんですよ。だから前向いちゃってるとどうしても焦ってボールを打とうとしてしまうんですね。横から見てもらったらこんな感じです。ボール待ちきれないですよね。これ球出しがやったらね、ここに飛んでくるって分かってるから実際しやすいですけど、試合になったらここにいきなり飛んできますから、それを前向いて時間を取るなんてめちゃくちゃ難しいんで、高いボール来た時はこういう斜めの形を作ってあげる。斜め、上半身を斜めの形作ってボールを待ってあげると、足と一緒にボールを運ぶことができるかな。なので右足をボールに対して横に出してあげるようなイメージですね。先ほどのローボレーはこうやって前に行ってましたけど、ではなく前に足を出してしまうと体は前向いちゃいますから、足を横に出して体の向きを足と一緒に向けてあげると、つま先と同じ方向を向けてもらえると、このターンによってボールを待つことができますから、この後は左の足を使ってボールとのタイミング取って、インパクトと同時に足出してもらえると、ちょっとパンチの効いたボールを打つことができるかなと思うので、やっぱり高いボール来た時は焦ってしまうことが多いんで、ちょっとやって前向いて打ってしまうってことが多いんで、横向きを作るためにも1歩目を横に出して、で時間を作って自分ボールと自分と この体ぶつかっていくこの時間を計りながら練習してもらえると、綺麗に高いボレーもいつも通りパンチの効いたボールを打つことができるかなと思うので、1歩目を横に出すっていうのを気をつけて練習してみてください。
高評価、コメントよろしくお願いします。